どうも皆さんおはようございます。工藤です。4月13日水曜日朝の6時55分ですね。はい、おはようございます。今日はまあ久々にいつもよりねちょっと早く起きました。はい、まあ、今ねさっき言ったように6時55分7時前なんですけど、最近はちょっと7時過ぎぐらいにね7時半とかに撮ったりしてたんですけど、今日は、まあ、暑さのせいか理由は分かりませんけど、なんか5時ちょっと過ぎぐらいに目が覚めまして、でまあそこからねすぐ起きて活動開始すればいいんだけど、最近こう起きてだいたい5時半、6時前くらいには目覚めるんですよ。まあ、朝ね日が昇るのが早くなって部屋にこう日が差してくるんですけど、私はねこう目覚ましをかけることがないので、目覚ましをかけずに朝日で、ね、目覚めるっていうね、まあ結構健康的な起き方なんじゃないかなとは思ってますけど、自分の起きたい時になんか起きるというか、目が覚めたら起きるみたいな感じです。はい、だから目覚ましとか、なんか 音でねジリジリジリみたいな感じでなんか起こされるってことはなくなったんで、はい、まあ、仕事柄ね、はい、午前中で仕事がないっていうのもあって、まあそういうのもできるんだけどね、まあ、でも仕事があったとしても大体9時ぐらいからね始業なので、まあ5時6時に目が覚めるんであれば全然問題ないのかなと思いますけど、で5時ぐらいにまあ大体目覚めるんですけどね、朝こう布団に入ったままスマホをねいじってしまうっていうか、で何してるかっていうと漫画読んでるんですよね。はい、私漫画もね結構好きで、まあ、いつも言ってると思うんだけど、アニメとかゲームもね、アニメの話も結構するし、まあ、ゲームはゲームでスイッチとか YouTube とかにも配信してるんで、まあ、分かってもらえると思うんですけど、漫画はねちょっと難しいんだよね。どう表現していいかというか、この漫画の熱をねどう伝えたらいいのかがちょっと難しいところがあって、まあ、私のその漫画の読み方っていうのもあると思うし、なんかね一つの漫画をこよなく愛するっていう感じではないんだよね。まあ、アニメも私そうだしゲームもそうなんだけど、何か一つの作品をこう徹底的に愛するみたいな、まあもちろんすごい好きな作品はあるんだけどそれをもう徹底的に推してなんか何回も読み返してとかグッズも買ってとか、まあ、そういう感じじゃないんだよね私のオタ活みたいな、そもそもが、だからなんか漫画もね私漫画は U-NEXT で基本的に読むんですけど、 U-NEXT は、まあ、月額2189円だったかな、ちょっと忘れたけど、それくらいで、漫画読み放題のサービスではないんですよ。漫画は漫画は定期的にそのセールだったりがあるんですけど、大体何かしらのセールはねいつもやってる。何かのセールが終わればまた別のセールが始まるっていう感じでいつもセールはやってるんだけど、まあ、その時々でねこうピックアップされる作品が違うの でその時々で、ピックアップされた作品が、第1巻がねこう期間限定で無料で読めたりするんですよ。で、まあ、購入っていうか、まあ、扱い的にはレンタルっていう形になったりするんだけど、まあ今日ね探したらいつだったかな、4月の25とか21日まで、期間限定で読める漫画っていうのが結構こうピックアップされてた感じですね。はい、まあ、たまにその本当にね購入できちゃうやつもあるんですよ、無料で。はい、もうね1巻がもう無料で配信されてるのもあって、まあ、それに関してはね本当に
その時に一回購入しておけばもういつでも後で Unex の多分アカウント持ってさえいれば、うん、有料課金のユーザーじゃなくなってももしかしたら購入したものにっていう扱いになるから多分見れるとは思うんですけど、はい、まあ、だからまあよく言えばね、その0円で購入できる方がいいんだけど、まあそんなに多くはないかな、うん、はい、どっちかっていうとやっぱり期間限定でレンタルして、読むっていうのが多いですね、はい、まあ、そんな感じで私はもうとにかくね定期的にそのUnext の、漫画の、私小説はねあんまり読まないんで、うん、ライトノベル含めてね、ライトノベル含めて、まあ、あんまり読まないので嫌いなわけではないんですけど、うん、まあ、アニメ見てやっぱゲームしてで漫画も読んでってなるとちょっと小説の入る隙間がないんですよね。小説を読んでる余裕がないので、まあ、読まないだけっていうだけで、うん、読むなんか時間とかもなんか他に読みたいものとか楽しみたいものがなければね全然読むんですけど、まあ、小説とかライトノベルはあんまり読まないっていう感じで、もうとにかくそのUnextの漫画のそのページに行ってでピックアップされてるなんとかセールなんとか記念とかってねっていうところで、あのいろんな漫画がねピックアップされてて、おこれなんか1巻今無料で読めるじゃんとか、まあ、試し読み版とかっていうのもあって1巻丸々読めるっていうわけではないものもあったりはするんですけど、うん、で読んでみて面白かったらとりあえずマイリストに入れておくとか、うん、でマイリストに入れておいて、なんか一応自分でこう読んだ記録として残しておくというか、うん、試し読み版とかは一回読んじゃうと、一回読んで期間切れるともう削除せざるを得ないんですけど、削除っていうのはその自分のね端末にダウンロードして読むんだけど、その期間が切れて読めなくなったものは、まあ、削除せざるを得なくなるんですけど、それって自分が読んだかどうかってわからないんですよ、その漫画をね。その漫画を昔自分が読んだかどうかって、まあ、はっきりとはわからないんだけど、そのマイリストとかに、試し読み版じゃない方の本当のコミックスとかのやつ、どう言えばいいのかな、なんかねデータとしては、例えばさ私が最近読んでる漫画で言うと、例えばね全部が全部じゃないと思うんだけど、今日の朝ね試しに入れたやつ、何がいいかな、あこの前買ったやつにしようか。この前ちょっととある漫画を買ったんですよ、結構面白くて好きでね買ったんですけど、和服な上司が愛おしいっていうね漫画があるんですよ、うん、で実はこれもねまあもう今やってないんですけど、ついこの間 Unext でピックアップされてて、1巻かな、第1巻が無料で読めるっていう状態で、この漫画に関しては1巻丸々全部読めたんですよ、期間限定で。ただ今はもう期間切れて、もう1巻読めなくなっちゃってるんで、お金をね、今660円か払わないと見れないっていう状態です。はい。で、この漫画をね、私、まあ、その前期間限定の時に読んだんですけど、何が言いたかったんだっけ？ちょっと待って。この漫画を1巻が期間限定で読めて、で、読んで、で、面白かったんで、そうだ、2巻がね、今3巻まで出てるんですよ。3巻まで出てて、1巻が無料で読めると。で、かつ、セールで、2巻がね、もう買ったんでちょっと値段書いてないんですけど、確かね、660円のところが400いくらぐらいになったんで、あ、じゃあセールだったら買っとこうかなと思って、うん。で、とりあえず買いました。まだ読んではいないです。はい。だからすごい1巻読んでね、すごい良かったので、うん。まあ、和服、私結構好きなんですけど、うん、まあ、その和服に関するというか、和服をちょっとテーマにしたラブコメというかね、社会人ラブコメかな。うん。で、結構面白かったです。はい。
で、まあ、買って読んでいるという感じですね。まあ、この漫画に関してはそのもう1巻丸々、無料で読めるっていう状態で、その期間限定の試し読み版っていうのがあったわけじゃないんですけど、例えばね、例えばそのこの和服な上司がいてほしいっていう漫画があって、でこれは、単行本で、1巻2巻3巻出てるんだけど、それとは別に、和服な上司が愛おしい、なんか、かっこ試し読み版とか、それとも確か先頭かな、先頭に試し読み版って書いてあって、和服な上司が愛おしいみたいな感じで書いてあって、っていう感じで、うん。なんかもう別漫画みたいな扱いとして、こう、U-NEXT 上では表示されるんだよね。うん。だから、同じ名前の作、名前で検索すると、なんか似たようなね、漫画がね、パワーワンって出てくるんだけど、いくつかね。そのうち、一つはその本当の漫画、まあ本当のっていうか、コミックスそのもの、そのもの、うん、1巻2巻3巻4巻みたいな感じで出てるんだけど、でまた別のところではその漫画の試し読み版とか、あとはなんか別で、特装版っていうのもあったりするんだよね、うん、なんか電子特装版とかっていうのもあったりするんで、うん、ちょっと値段はね、普通のコミックスを買ったりするよりもちょっとお高いんだけど、電子限定版の書き下ろしイラストがついてたりとかする漫画もあります。なんだっけな、どの漫画だったかな、確かあったんだよね。私ね、これ買ってから気づいちゃったんだけど、前に買ったね、どれだっけな、あれよ、あれ、ちょっと待って、あ、そうだ、それは例の仕業ですって漫画があるんですけど、はい、これはですね、まあ、U-NEXT は作者で、著者とか作者で検索かけることもできるんですけど、これね、著者、作者で検索かけると、いっぱい出てくるんですよ。今私調べただけでも、1、2、3、4、5、6、6種類出てきて、うん。で、何がその違うかっていうと、これね、その、普通のだからコミックス、今1巻から5巻まで出てるんですよ。それは例の幸せですって。出てて、で、私1巻、2巻買ってるんですよ。確か1巻はね、無料で買えたんだよね。で、2巻は自分で買って、た記憶があります。はい、で2巻は買っちゃったんだけど、でその後気づいたんだよね、うん、さっき言ったように、それは例の仕業ですの著者で検索かけると 1,2,3,4,6 種類出てきて、でなんでこれ6種類も出てくるんだろうと思って、試し読み版かなと思って調べたら、それは例の仕業ですの各巻のドキドキ書き下ろし漫画付き電子特装版っていうのがあるんですよね。はい、今出てるやつだと1だから5巻までかな、違うな、1巻がない、1,2,3,4,5 か、あ、今そういうか、そうそう、じゃあ5巻まで出てて、普通の漫画が、1巻2巻3巻4巻5巻まで出てて、それが一つにまとまってると。で他に、それぞれ1巻の電子特装版、2巻の電子特装版、3巻4巻5巻の電子特装版みたいな感じで、まあ一つずつあるっていう感じで、もう6個出てくるんですね。はい、本当ね、だからこれに気づいた時は、うわマジかよ、電子特装版ってのあんのみたいな、そっち買えばよかったなって、ちょっと損っていうか後悔したんですけど、はい、ただちょっと高いんでね、やっぱね、うん、682円するんですよ、この漫画1巻ね、ちょっと高めなんだけど、はい、なんですけど、電子特装版になると825円、だからプラスいくらかな、150円くらいかな、うん、プラス150円くらい払うと電子特装版っていうのがまあ手に入る感じです。はい、まあ、そういった感じでね、結構まあ U-NEXT
の漫画って、まあ、たくさんあるし、無料で読める作品も結構あるんだよね。うん、今日も朝もこうちょっと探しただけでも本当にいっぱいあって、うん、まあ、期間限定ではあるんだけど、はい、たくさん読まなきゃっていうか、面白そうな作品がねあったりして、まあ、そういった作品の中から自分なりにこう面白い作品を探すのが楽しくはあるんですよ。うん、まあ、たくさんあるから、もちろん全部をね読むのはちょっと難しいんだけど、お金もかかるし全部読もうとするとね、うん、だからその中でやっぱりどうしてもいやこれ続き絶対読みたいなって思った作品に関してはやっぱり Unext ポイントなんかを使って、購入したりしています。はい、で最近買ったのはだからあれね、さっき言った和服の上司が愛おしいとか、あとね、親友の娘に迫られ困っていますとかもね、うん、買っております。2巻ね買いました。これも1巻は無料で読めて面白かったんで2巻を買ったっていう感じですね。うん、まあセール、基本的にはセールを狙って私は買いますね。うん、なるべくは本当にね、もう毎回出ててもう長いやつ、例えば、まあ、グランブルとかは今ね全部で18巻出てるんですけど、私全部買ってます。はい、ユネクストで全部買ってて、うん、もうね、だいぶグランブルはねマジで面白いので、はい、まあ、アニメも見ましたし、実写版のグランブルも見ましたし、で漫画も全部一応読んでおります。はいはい、グランブルは全部買ってるっていう感じですね。でもこんな感じで、だから結構長いやつとかは、長くて好きなやつとかは本当に全部買ってたりもするんだけど、はい、他に何かあったかな。あ、でも五等分の花嫁とかは、まあ、結構っていうか、まあ2年ぐらい前、2年3年は経ってないか、2年ぐらい前の作品っていうか完結した作品ですけど、うん、全部買って持っております。はい、うん、あとなんだっけ、僕の心のやばいやつだ、そうとかもね全部買ったりとかしてて、そういうやつでこう、あと新刊が出ましたって言ったら、基本的にね、そういう何巻も出てるやつの最新刊って基本的にはセールで安くなったりはしないんで、もうそれはね、もう定価というか、もう表示された金額で買うしかないんですけど、うん、はいですね。だから本当にね、今ねマイリストに登録されてるね漫画の数がやばいんですよ。うんまあ、アニメも相当あって消費しきれてないんですけど、漫画はね、漫画でその1巻とか試し読みで読んでみて面白かったものはこうどんどんマイリストに追加してって、後でねこうなんか、いやこの漫画やっぱ読みたいなとかさ、あこれ読んだけど結構面白かったよなっていう時にちょっとマイリストパーって見返して、うん、あこれ買いたいなって思って買うっていう感じですね。でもこうやって見るとやっぱりラブコメ多いね。ラブコメ多い。うん、私はやっぱ基本的にラブコメの作品が大好きなんですよ。ファンタジー、あとラブコメかな。うん、あとたまにちょっとこう、なんていうのかな、サスペンスとまでいかないんだけど、暗いやつをね、あんま好きじゃないんだけどね、ついついちょっと気になって見ちゃうんだよね。うん、なんかちょっとなんかエッチなんだけど、エッチでちょっとそのエッチだからっていう、エッチそうななんかこうあれで読みたくなっちゃって、あんだそのね試し読みできるから読んでみるんだけど、読むんだけどやっぱりちょっとこうドロドロ系っていうか、サスペンス系っていうか、前も何回か言ってるんだけど、そういうね作品ね
ついついこうね気になって読みたくなることはあるんだけど、でもね読んでてやっぱ気分はあんま良くないんだよね。うん、ドロドロもの、はい、不倫ものとか、どっちかっていうとやっぱりそのうん、なんかラブコメ、ラブ&コメディの要素があるとやっぱりね読んでて楽しいし、気分もなんか明るくなるというかね、うん、好きですね。あとファンタジーのあのタイトルが長い系のね作品とか、うん、まあオレツエ系というか、あとは異世界転生ものとかね、はい、無双したりするやつとか、まあいろいろありますけど、うん、ファンタジーとかラブコメが好きかな。うん、マイリスト見ると本当わかるよね、たくさんね、もう本当それこそ何作品ぐらい登録してんだろうなこれね。ユネクストって何作品登録してるとかね出てこないんだよね。うん、出てくれるとちょっとこう自分でもねこう分かりやすくなるのかなと思うんだけど、 1,2,3,4,5,6,7,8,9 一列9冊で多分縦に、うん、そうだな100はまあ優に超えてるし、500くらいはありそう。うん、500くらいはあるんじゃないかな下手したら。うん、500あるなこれなもう私だって結構ユネクスト使ってね年数経つんで、もうだいぶずっとそのスタイルでこう漫画を読んでマイリスト読んでマイリストみたいな。もちろんあんまり気に入らなかったやつとかっていう漫画は、まあ、マイリスト入れなかったりはしてるんですけど、うん、それでもねやっぱ面白い漫画ってたくさんあるんですよ本当に。たくさんあるからねもう切りないんですけど、うん、ユーネクストの、ね、読み放題サービスとかもあったら最高なんだけど、さすがに難しいんだろうね漫画は。漫画はねさすがに難しいとは思うんで、まあ、そこまでは求めませんけど、うん、まあでも私は漫画が大好きで結構読んでるということを皆さんに伝えたくて、はい、まあ、別に今日はそれを伝えたかったわけ、伝えるつもりではなかったんですけど、まあ、自然とねちょっと漫画の話になりましたね。はい、いや本当ね漫画ねもうどんどん作品出てくるから一個一個紹介してる余裕もないんだよね。うん、なんかそのねユーネクストにそういうシェアする機能とかねあればいいなと思うんだけどね、シェアできたっけ。あ、まあ、シェアは1作品ずつシェアはできるか、 Twitter、Facebook、ハテナブログかな、 LINE とはできるけど、なんか例えばさなんか Spotify もそうだけど音楽をさプレイリストを登録しておいてそれをみんなで共有して楽しむみたいなのあると思うんだけど、 Unext でもなんかね好きな漫画をこうリストにしといてそれをこう共有して、で私が好きな漫画はこれだみたいなねおすすめが漫画をこうリストで共有できると、あこの人こんな漫画読んでるんだとかさ、うん、この漫画面白いんだとかねあると思うんだけど、そういった機能があるとちょっとこう面白いのかなとは思ったりしますね。はい、うん、まあそんなところですかね。はい、はい、あそういえば今日の漫画の話とはまた全然関係ないですけど、バイオレット・エヴァーガーデンがついにネットフリックスで配信開始されましたね。あ映画ね、映画、バイオレット・エヴァーガーデンはこれまでもそうだけどネットフリックスでしか見れない状態だったんですけど、ついに去年の夏ぐらいだったかな映画公開されたのね。違ったっけ、もうちょっと前か、4月ぐらい、うん、劇場版バイオレット・エヴァーガーデンがあって、まあ、いわゆるバイオレット・エヴァーガーデンのシリーズ完結作品映画になって
いて、それがついに、あ、違う、2020年って書いてるわ。2020年、もう2年前か、ごめんなさい、嘘でした、あのもっと前だね、2年前だわ。2020年の多分秋口とかかな、夏だったかな、うん、くらいに公開された映画劇場版バイオレットエヴァーガーデンが、Netflix でついに配信開始されて、もういつでも見れるようになったということでございます。はい、これはね本当に、まあ、前もちょっとね、軽く話しているんですけど、バイオレットエヴァーガーデンがついに Netflix で配信されるよっていう話ねしてるんですけど、本当にもう私もボロボロ泣いたんで、ボロボロまあ泣くところは、まあ、人それぞれだ かなとは思うんですけど、私もねボロボロ泣くシーンがあったりしたので、ぜひ Netflix 契約してる方は、はい、見てみてください。はい、というわけで、じゃあ今日の朝の配信はここまでにしたいと思います。それではまた次の配信でお会いしましょう。バイバイ。